にゃん。ウェッティが欲しい。疲れたね。6時間ぐらいレッスンしてきた。マツパ行ったんだけど、上がったかな。あ、なんかギフト増えてる。iPad 購入した。最高やん。よっ、あぶった。顔の乾燥がやばいわ。冬だね。車渋滞中、通勤ラッシュってやつですか？通勤か？通学？違う、通勤っていうのかな？あの、帰ること、帰るのってなんて言うんだ？帰宅ラッシュ。はいよー。みけちゃん、カンオケおばけちゃん、ありがとりゅんじくん、缶オーケーありがとう。ハロウィン。みけちゃん、クマ、ハッピーハロウィン。ピエロクマさん、ありがとう。缶オーケーおばけちゃん、かわいい。缶オーケーおばけちゃんっていう名前じゃないの？ごめんね。缶オーケーおばけちゃんってつけちゃった、今決まった。ここで、こんにちは。
なんか松葉のお金が用って話をしたら、メンバーが教えてくれたところで半額ぐらい以下ぐらいかもだったので行ってみたんです。初めて半額の以下のプライスで7割ぐらいの持ちの良さだったら、まあまあまあいいんじゃないですか。待って、ネイルサロンに電話しなきゃいけない。予約変更しなきゃ。できた。なんか電話嫌いだけど、ネイルサロンにだけはねできるんですよ。なんか人柄的に個人でやってるとこだからね、誰が出るか分かるから。電話緊張するよね。松葉行ったらさ、なんか、ま、目をずっとかっぴらいとくためにテープを顔に貼られるんですよ。目をかっぴらくためのテープを。だからなんか顔がボロボロになるから。
なんかね、私仕事の連絡は LINE とかあのメールじゃなくて電話でしてほしい派なんですよ。なんでかっていうと LINE って読んで満足して返事しないんですよ私。了解って心の中で思って、なんか見て、あーこれこうだなーって思って満足してね、なんかもう返事書くのめんどくさいじゃないですか。だから電話でしてほしいんだけど、お店の予約とかの電話は結構苦手。みんなはどっち派ですか？あー文章を残しとかないといけない、証拠として。確かにそれはそうだ、賢い。でもお店へのね電話予約めっちゃ苦手だけん、例えばホットペッパーとかでお店、じゃあこことここどこにしどっちにしようみたいになった時に、ホットペッパーで電話せずにネット予約入れる方にするんですよ。こういう人って結構いると思うから、ネット予約できる店はそういう層に需要があると思うんだよね。私みたいな社会的不適合者に。バスケのムーブ見つかりました。見つかった見つかった。途切れる？クッキーありがとう。クッキー？お化けお菓子？公式発表のドコモ、あ、ドコモのやつ発表されたんだ。あれね、申し込む人いるか不安。申し込んでみんな。ビッグカメラ広島駅前店限定、私たちの生ボイス
＆ツーショット撮影プレゼント、イベントの日にお客さんの目の前で吹き込むよ。めっちゃ期間短くて、あ、11月13日までに中国5県にお住まいの方で、ビッグカメラ広島駅前店にてドコモのスマートフォンを購入された方、いや、おらんやろ。私一人もいるか不安なんだけど。条件厳しくない？11月13日までっていうのがまず早いし、中国5県にお住まいの人っていうのもなかなか厳しいし、ビッグカメラ広島駅前店はまあまあまあ来ればいいからあれだけど、ドコモのスマートフォンを購入、乗り換え新規契約機種変更でも OK、 そしたらあとあかりちゃんが目の前で「おはようボイス」を、目覚ましボイス、おやすみボイスみたいなのをその携帯に入れてあげて、あとツーショットも撮ろうみたいな。いや、先着25名様って25名も集まるわけないだろ。ドキドキ。住民票移すか、移そう。お化けありがとう。タブレットを2台目として契約する、あー確かに、なるほどね、2台目を契約すればいいのか、ドコモで。どういうことなんだろう。むずいよね。かつ15日に11月の7時から8時にまた広島に来なきゃいけないっていうね。機種とプラン何でもいいの？いいと思うよ。
めっちゃハードル高いよな。どんな感じなのか。1円スマホと最安プランでも、この令和の世の中に1円スマホなんて存在すんの。選挙カーはミュートして、もう別にスティーメンバーの住んでる地域なんて、なんかさ、あの消費者庁的に、消費者庁なんだっけな、総務省的になんか1円スマホとかなくなったんじゃなかった。赤リンゴ、こんにちは。メンバーも買うのかな？スマホ？自爆営業ってこと？そんなノルマ課せられてないですから、別に。私は上限が厳しすぎるなって心配してるだけ。逆にまあ1人か2人ぐらいはいると思うから、その人は1時間15日の7時から8時まで私を独占できるから、まあ嬉しいんじゃない。そこまでしてまでの人って相当私のこと好きだと思うから2人で1時間独占してもろてみたいな。まあ、あれだね、地方のイベントと一緒で来たらラッキーみたいなやつだね。なんかさ、お子さんいらっしゃる方とかさ、お子さんへの初めてスマホをこの際買うとかね。まあいくらでもやりようはありそうですが、なんか松パーの調子を見たくて軽くメイクしてみたけど、上がってるのかな、きっと。多分上がってるでしょう。ナビで書いたやつどこの？チャコットのコンシーラー。
ライトオークル。2位ホリカホリカのスーパーピンクとホリカホリカのウィステリア。です。新しい iPhone 出たばっかでもう変えちゃったって人がいそう。いや、新しい iPhone 出たばっかに変えれる人は別に新しい iPhone の30万、40万はどうってことない人だと思うから、そういう人は別に買うと思う。逆にね。いやでも私はもう iPhone 変えたいんですよ。それこそ本当に iPhone をなんか ちっちゃいやつにしたくて SE を待ってます。ジジがどこも契約するって言ってるにゃ。マヒちゃん、これ違うか。マヒちゃん本物、これ本物っぽい。ジジ、ジジのボイスが欲しい。じゃあ涙袋書いた筆はリリミューです。リリミューのこれです。ジジジジのジジボイスがいい。ジジのジジのあの、あわよくばジジのおならが聞きたい。お願いしたい。ジジのおなら、寝てる時のやつ。にゃんすけおそろにしようにゃ。おそろ携帯とか、嬉しい。あの、電池パックのカバー変えるやつ、あの、平成の JK の感じだと。嬉しい。じじー。ジジのゴロゴロボイス。チュー。ジジも、ジジも見てる？これ配信。ジジ、ジジ、チュールだよ。チュールのね、チュールだよ。チューして。ジジ。好き。ガチで見てる。多分通じたと思う。なんて言ってる？教えて。マヒちゃん。ジジさすがに文字打てないと思うから。ジジが見てるからグロス塗った。ファンが見ててもグロス塗らないくせに、ジジが見てるからグロス塗った。みんなごめんな、マジ普段。好き。あかりちゃんかわいいにゃって言ってる。前髪を巻きます。ショールームで前髪を巻きます。ちゃんと。
ジジもおひげちゃんとしてるもんね。やば。ジジイ、ジジイ、まつげグイングインだにゃ。ねえマヒちゃん、私さ、マツポ今までさなんか6000円ぐらいのとこ行っとったんやけど、あの教えてもらって2期生に、今日のとこ2500円ぐらいだったんよ。やばくない？上がってる？どう？ちょっとマスカラ塗ってないけど安くね？それは破格やろ？でももう2期生3人ぐらいそこ行っとるらしいけん、なんかこいつらめっちゃ来るなみたいな思われてそう。マスカラ塗ったら分かりやすい。いや塗る、ちょっとやってから3時間はね、濡らしたり化粧したりしちゃダメなんですよ、持ちを良くするために。ジジも5000円。ジジのカット5000円？それともおひげパーマ？おひげパーマ？おひげパーマ？ねえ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 、ジジの何？だってサマーカット、サマーカットじゃないよね。てか私の美容院5000円もしないんですけど。ジジの方が、ジジのまつげパーマ？あんにょー。やっぱジジさ、黒猫界で一番パッチリお目目で一番かっこいいじゃん。てか黒猫界っていうか、まあうちのニャンスケさんよりかっこいいじゃないですか。もはやもう猫の中で一番かっこいいじゃないですか。マツパしてんだやっぱジジ。スケちゃんしてないもん。うわー、ジジマツパしてんだ。だから早く結婚させようって。ジジもニャンスケもオスやけど。てかもう髪の毛やらなくていい、前髪だけでいいよ。この辺はどうでもいいわ。なんならお風呂入りたいし。やば。ジジ。ジジが。世界一かわいい。ジジあと何やってんだろう。ジジエステとか行ってるよな絶対。眉毛サロンも行ってそう。ジジ眉毛サロン行ってんのか。眉毛サロン開こっかな。ジジ来てくれたら嬉しいし。あのたまごっちのさ、あのお店を大きくしてくれる人が来るまでの感じでさ、もうその人が来るために他のお客さんを裁くみたいな感じでさ、ジジを待つためだけに眉毛サロンを開こうかな。ジジ。ネクキョウキレイキレイケア？そんなニャンスケに舐めさせたらええかな。肉球キレイキレイケア。てか私がやるよ。私がお尻拭きで。もう、どこでも磨いてあげる。だけど、その、お金はいらないから口の中の匂い嗅がせて。ジジの口臭を知りたい。お願いします。お願いします。マジでタイプないよな。なんかファンの人もさ、なんかすごいこの子の顔タイプみたいなメンバーいると思うんですけど、まあ、STU じゃなくてもいいんですけど、なんかすごいタイプないよなみたいな。それ自身がタイプすぎて、あー出会ってしまったからな。狙ってますジジのこと。
じいじい。付き合いたいな。ラブ。猫肌恋しい季節だよね。違う、もう猫肌恋しい季節とかじゃない、猫肌恋しい惑星、猫肌恋しい惑星に生まれたの、まひちゃん。え、でテレビ電話して、でテレビ電話、テレビ電話して。いや無理、ジーズ無理なら無理で全然いい。まあ、ショールームをスマホで見てるからあれか。ハロウィン猫の格好をしてジジにプロポーズしに行こう。みんな成功を祈ってて。ダイヤの指輪はいらないだろうから、なんだ、何がいいかな。見せとる姿、これ今。そうだよ。やばー、ごえ、お尻かわいい。特別な尻尾をお持ちね。うんうん。なんて言っとる？ね、ショールーム見てさ、なんか顔がタイプとか言っとった？あー、覗き込んだったよ、さっき。いやー。おー、おほ、にゃー、かわいい。で、ジジの
ジュジュの松パンいい感じ。あれ泣いたよね今、聞こえた？聞こえんかった。チュウ。姉ちゃん。ねえ、なんでショールーム来てくれたん？え、なんかさ、家事しとったけどさ、うん、BGM に流しとったら、うん、ジジが見てた。ねえ、ねえ、コメントしたよ。ねえ、今度プロポーズしに行こうと思うんやけどさ、指輪いらんやん、さすがに。指輪いらんね。何がいい？何がある？チュとか。チューは喜ぶよ。自身落ち着きねえな。元気ないよ。かわいい。すごっ。ずるーましちゃん。ずるーい。え、もう帰ってきたん？今家よ。もう帰ってきたんか。そう。ずっとニャンスケさんって暮らすんかと思ってた。じゃあ今日朝からレッスンやったけん、昨日の夜帰ってきた。あ、そうなの。うん。でもマシちゃん、正直うち自分ちの猫よりジジの方が結婚したい気持ちは結構強い。なんなんやろうねこれ。だいたい自分ちの猫が一番可愛いやんか。うん、超えてきとんよ。ジジが？すごい、本当にすごい、うん。え、なんでなんかな。え、ちょっと下からのアングルももらっていいですか？ジジの顎肉見たいです。下から？これどう撮ったの？下からって。こう、マシちゃんが頑張る。上にして。りんちゃん、これやばっ。ねえねえ、私もそのワカメのタオルあるんやけど、家に誰かから送られてきたやつ、絶対同じ人やん。おーい、ジジー、あー、やばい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 って。どう？え、もうね、芸術見えとった？うん、すごい、ありがとう。よかったね、りちゃん。もう一回来てて。え、世界一や。でさ、今踏んでるよ。え、私のこと踏んでくれてんの？気持ちいいよ、リコキュー。プニプニ。プリプリに呼吸、気持ちいい。これ今お尻だよ、それ。あー、くしゃい、かわいい。おほう、もちりが塞いだった。おー、ありがとうございます。あったかい。ねえ、マシちゃん、何？ 26 にもなってさ、夕方に一人、家で一人でさ、これさ、やばすぎるでしょ。今もう配信されてるから。そうだよ。すべて格ゲーだよ。26歳独身女性。猫に踏まれて、あったかいですとか言っても、もうダメだ。誰ももらってくれない。ジジだけやで。ジジ。ジジだけよ。やば、その写真撮りたい。え、おもろい。最近お家ができたのよ。ジジの？うおー、かわいい。かわいいでしょ。うん、かわいい。すごい。私そこで暮らせるかな、ジジと。
ちょっと。かわいい。は？かわいすぎやろ。そこか、ジジの家。少年の見た目、やばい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 。うわー、うわー。あ、もうミンクだった。めまひちゃん感動。感動。まひちゃん。まひちゃん。って感じですよ。ありがとうございました。なんかオロナミン C 今度おごります。よろしくお願いいたします。うん、嬉しい。ありがとう。こんな感じです。ありがとうございました。頑張って配信。うん、もうすぐもう満足したくやもうすぐ終わる。うん、お願いします。バイバイ。バイバイ。バイバイ。チュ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 。終わった。やば。7分も。はあ、満足したわ。あー、興奮した。すいませんね、皆さん、ちょっと取り乱しまして。ふう、仕事かった、仕事かったね。うー、もう最高。ああ、うう、頑張る人生。にゃんすくさん大好き。うわー、まひちゃんが送ってくれた写真、やばいやばいやばい。うえーぐっなーの、世界一や。世界で一番輝いてるわ。世界で一番愛してる、愛してる。言いたいことがあるんだよ。やっぱりジジちゃん可愛いよ。好き好き大好き、やっぱ好き。やっと見つけた王子様。俺が生まれた来た理由、それはジジちゃんに出会うため。俺と一緒に人生歩もう。世界で一番愛してる、
大好きよ。届け届けこの思い。やばいよ。あー頑張った。ほんまは今お片付けせないかん時間なんやけど、私のスケジューリング的に全然やる気じゃなくて、ショールームした回があった。ガチで片付けよう。そろそろ終わります。毛布を出したいんだ、早く片付けて。寒くて昨日の夜とかもちょっと暖房入れちゃったし。頑張る。かなり満足したわ。よし、ランキング読もうかな、そろそろ。あ、1分待とうか。はあ、すごかったな。ふけちゃん、チューしようね。スケちゃんまだ仕事中だから今電話しても出ないと思うし。ふーってなんやろ。頑張ります。とりあえずマジで毛布出さないと風邪ひく。ランキング読もう。よいしょ。青によし、練習ありがとう。デラコジありがとう。ハマちゃんありがとう。オリーブうどんありがとう。ミュッキーミルンありがとう。サヤありがとう。旅人ありがとう。オリちゃんありがとう。カナブンありがとう。マグありがとう。ジュンジ君、土日の推し活で少し疲れましたが、新しい経験できてとても楽しかったです。推し活でなんか新しい世界見るのめっちゃいいよね。ありがとう。はじめだよ。片付け頑張って。なるべく頑張ります。ありがとう。ニート。ありがとう。一位はミケちゃん。ありがとう。ふぅ、楽しかった。そしてジジちゃん、マヒちゃん、ありがとう。てかアマゾン届くな、そろそろ。ハロウィンコスプレ無事頼んで、あれですから、お任せを。みんなのハロウィンコスプレを頼んだからね、お話し会用の。多分もうそろそろ届く、今日になってたから。ありがとうございます。よかったよかった。ふー、あー、ちょっといい感じに気温も低くなってきて、なんかちょっと冬を感じ出したんですけど、
さっきいい着信があったので、ちりちゃんから。体温上昇中です。楽しかったです。私が福田はって言ったらストウチって言ってください。ありますと、福田はストウチ。3度の飯を飲んで決まり。香川県出身の福ちゃんこと、福田。あかりん、ゴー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 、あかりんゴーでした。皆さん、年末の大掃除をしようとね、思っている方も多いと思うんですけど、もう早めにしとかないと、私調べなんですけど、年末の大掃除をしようと思ってた時には、もう、年が明けてます。意味わかんないと思うけど。年末に大掃除をしようと思ったら、もう、今このね、1ヶ月半前の今から思っとかないと、年末に間に合いません。わかりますか？これは一人暮らしのワンルームでそうなんですから、皆さんのお家の何部屋かあるでしょ、方もいるでしょう。ご家庭がありましたら。そしたらもうね、もう今からでも遅いかもしんない。そう。ちょっと、ゴミ捨てぐらいが年明けに回る可能性があるんですけどね。なんで、もう皆さん気をつけてください。本当に。頑張りましょう、お互い。よろしくお願いします。もうその辺しっかりね、もう、綺麗にして、年を越したいですから、今から準備ということで、私はとりあえず、布団を出したい。あはは、お疲れんこんでした。バイバイ。何の話だったんだろう。バイバイ。はじめなファイト10個ありがとう。バイバイ。ありがとう。何の話だったんだろう、これマジで。バイバイ。自分へのメッセージでした。バイバーイ。こんばんは。お疲れ様です。なんかハロウィン始まったね。ハロウィン背景が始まったね。お疲れでもいたかぼちゃじょっこありがとう。ゾンビっ子13位。おつこんばんは。埼玉のいたゾンビお化けちゃん、ありがとう。こんばんは。お化け。お化け。
お化けっこちゃん。赤と青のギフト、あの野球場で飛ばすやつ。赤がいい。アリゴーの赤チュー、まあまあ、みんな、タカ、ゾンビお化けちゃん、あと、みんな、なんと3日連続リール投稿しました。はぁ、やばいよな。ナイス、あ、ナイス、ナイス、ありがとうございます。もうほんと嘘みたいな本当の話です。グレートです。頑張りました。かわいい。にゃんすけさんにチューチューチューの写真です。見た？もう
可愛かった。お化け、あのね、今日からハロウィンイベントが開始しました。ショールームちゃんの LINE のギフトを送ってください。こいつら魔女っ子クマ、ハロウィンおいしいクマ、ゴースト、ハピーハローピエロ、情熱的骸骨くん、ジャックコロリンランタン、トリートお菓子、ハロウィンパーティーにご招待。30万ポイント達成で チキン&コーヒーチケットプレゼント。あ、私に私にです、ごめんなさい。なので集めてます。ゴーストお化けちゃん無料でもらえるからぜひ投げてください。埼玉のいたハッピーハロウィンベア、ありがとう。わーい。お化け、ジャコーランタン、うー、チョコランタン、山猫バージュ、ハッピーハロウィンベア、ありがとう、ありがとうだよ。
ぬねリンゴ飲みます。リンゴ、うん、こんばんは。にょんにょん、顔おかしい。あのね、なんかね、ドコモのね、携帯をね、契約したらね、あの、会って、会って写真撮ってね、ボイス何でも録画しますよっていうやつがね、あるんだけどね。さっき発表されたんだけどね、条件が鬼渋すぎてね、あのね、どうしようっていう気持ち、鬼渋。イベント自体はいいと思うの。だって目の前で、その新しく買った携帯で、ボイスメモ？おはようみたいな、おやすみとかを、目の前で録画して入ってあげて、で写真も撮ろうって、ツーショット撮る、っ
って結構な神イベだと思うんだけど、そうだけどそのかなりのスペイベなんだけどね、ねあんまないからそういうの、だからめっちゃいいと思うんだけど、中国地方にお住まいの方かつ広島に契約に来なきゃいけないかつイベント日は15日だから別である、かつドコモに乗り換えか、まあ乗り換えなくても追加契約新規契約しなきゃいけないっていう鬼高ハードルがあるんだけど、そうサーヤンとサラピは3つ売れてるけど福田さんと千穂さんはまだ1つも売れてないですね。あ、そんなの分かるんだ、ウケる。いや無理じゃない、普通にどうしろっていうの。まあ、もし一人でも契約してくれたらね、その日はね、その方のためにね、私は朝からヘアメイクをして衣装を着て、ヘアメイクをして衣装を着て、バッチリメイクして、行きますから、広島の某所に、どこかわからんけど。行きますから、まあかりちゃん独り占めしてもらってってかさ25人限定みたいな、25人来ると思ったんかな、面白いんやけど。ね、なんかお話し会とかだったらなんか売れなくて悔しいって思うんだけど、なんかこれに関しては売れなくて悔しいっていうか、当日寂しすぎる当日虚無すぎるから、独り占めしにおいでって感じ。おもろいよ、なかなか。てか、13日までに契約って早すぎだよね。ねえ。ちょっとそう、せめて四国を入れてほしかった。機種が選べれば。ねえ、ちょっと、でもぜひ、お願いします。サブ携帯にでもしてください。いや、ちょっと私はこのお知らせをもらった時に意味わかんなかったんですけど、なんかこれ来てくれたら確実に神対応されることはもう約束されてますんで。おもろ、なんで住んでる地域限定したんだろうな。iPhone15 ブラック、iPhone15 ブルー、iPhone16 ピンク、Android アクオス、
Android Pixel 9。なんで機種まで指定したん？謎すぎる。なんだこれ。私携帯のこと詳しくないけど、なんかないに来てください、ハート。ちょっとね、困惑してます。困惑してます。iPhone16 はピンク一択だった、まあ、iPhone の色は別に何でもいい気はするけど、どうせカバーするし、まあ、でも選べないのかって感じではあるけどね。ちょっと待ってます、来るかな。いやちょっと笑えないわ。待ってます。意外とすぐだし、15日。まあまあ、いやマジこれ来てくれたら勇者よね、本当に。イベント開催日も金曜日だし、え、もうおい、なめんなファンを。本当、あらまあ、本当に四国の人も入れてほしい。え、来店予約ページ見たらお住まいの地域の選択に5件以外にその他がある。え、いけるんかな、じゃあワンチャン。てかさ、この子代理店の人もさ、あまりにももこう始まって、これ受付始まってもう 6,7 時間経ってるけど、あまりにも契約来なさすぎて、なんかだんだんさ緩くしていきそうだよね、条件。どうなんだろう、そんなことないかな。え、しかもその残り枚数ってなってる、23とかなってる、例えばその何高尾ちゃんのやつだって、そのビッグカメラ広島駅前店に行って契約が成立するまでは分かんないってことでしょ。行ってみて成立しない可能性はあるじゃないですか。だから実際まだ一件も契約は取れてないはずなんですよ。なんだ、なんだろう本当に。もう分かんないな、世の中の仕組みが。そう、まだただの来店予約だから、来店予約だし、やっぱり行けないってなったらキャンセルすることもできるだろうし、そうそう。もしその人に信用情報に傷がついてたらローン組めなくて契約できないわってなるかもしれないし、いや分かんないよまだ。行くまで。どういうことなんだろうな。でも本当にこれ来てくれたらありえないぐらい、っていうか他の3人のメンバーからも神対応されると思うんで、ぜひいらしてください。
っていうね。居住地だよな問題は。マンスリーマンションに証明出したらもらえたらありかな。そんな裏技が。え、ちょっと私あんまそういう契約とかのことは分かんないけど、まさかアイドルになってこんな契約取らなきゃみたいなことをやるとは思わなくてびっくりしてます。おやすみみんて、おやすみ。ね、おととい作った鍋をタッパーに入れて冷やしてたの、おとといの夜の。この前のキャベツのやつ食べれる？まだチンして。お痩せになった。痩せた？本当？嬉しい。いける？本当？あの配信で作って、配信で食べきれなくって、配信終わった後にあのだから鍋が冷えた状態でね、あの入れて冷蔵庫に移しといたやつ。大丈夫？冷えてればいける？沸騰させたらいいのか。沸騰させる。オッケー。お疲れ様です。
お化け、お化け、お化け。お化けロリン。SKE の公園行きたいな。名古屋さ、行きたいんだけど、だから全然行こうと思えば行けるけどさ、行ったらでも日帰りできなくない？いや、まあできるのかな。なんか、終電ギリギリじゃん、公園とか行ったら。そこがね、悩みどころ。ギリ日帰りできないかできるかみたいな。だって公演終わった後はちょっとさ、職権乱用でさ、楽屋行ってさ、メンバーさんと写真撮ったりさ、なんかしたいじゃないですか。それ考えたら結構厳しいんだよな。でも名古屋から来てくれてる人いっぱいいるから、もう感謝してるよ。公演前に会うのは、ライブは私ね、待ちたくないんで、始まるの。開演ギリギリに行くんですよ。7時開演だったら6時58分ぐらいに行く。待つ時、ただでさえ体力ないのに待つ時間とかあったら無理だから。だからまあないかな。早めに行くことは。最終は名古屋21時39分発。そう、だから、ゆずきちゃんのファンミーティングの時、私出た。ファンフェスタか。私、お見送り、一応、なんか、出ないで、お見送り不参加で帰ってきたもん。あれ、悔しかった。全然間に合ったし。そう、だからね、お見送り不参加にさせられるぐらいギリギリなんですよ、終電が。絶妙です。お化け、お化けたくさん持ってる。ちょうど1年前だよ、ゆずきちゃんファーフェスタから。ファンミの時間ね。SKE の公演どれが見たいの？ヒャダインさんのやつ。ギャギャかわいい。公園か。
ほうなくちゃんめっちゃ漏れてる。マツパ行ったからね。24日行ってくるよ。いいな。昔一箱全部チョコだけ先に食べたことある。解決ぞどりかよ。こんばんは。ゴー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 赤リンゴ、ふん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 赤リンゴ、ゴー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 赤リンゴ。今日レッスン場にこのポッキーを持ってって、これ2本しか食べなかったの。だから今消費してる。ハロウィン買おう。私もお菓子31日にお菓子コーナー作ろう。声出していこうぜ。公園行くなら今年中に行かないと。なんで？公園ってそんなすぐ終わるの？
STU にいると平気で公演3年ぐらいやるからわかんねえ、その感覚が。組閣なのでメンバー変わります。あ、メンバー変わるのは全然大丈夫。今だってもうすでに半分ぐらいわかんないし、私的にはもう推しメンを見に行くとか、誰を見に行くとかじゃなくて公演を見たいだけなんで、別にメンツは誰でもいいです。ハチキちゃんがいたら、ロッキーさんとハチキちゃんがいたらまあ嬉しいかなみたいな、こんな感じ。てかプリマステラちゃんはまだやってんの？プリマステラちゃんみたいな。新しいユニットもできた。そうなんだ、大変だな。君は防波堤で膝を抱えて近づいた波を数えてた。僕はその隣で邪魔するようにわざと話しかけたら肩をぶたれた。真っ青な海は愛しさに似てるよ。永遠のその意味を教えてくれるもの。ウェンネ様眩しいその横顔を見てたら、ハートはちょっと切なくなった。僕のいたずら、ごめんね様、この恋友達なのに切ない。潮風だけがずっと前から君に吹いてる。ごめんね様、だんだん白いカモメたちが空を渡って早く告れよと早すけど、僕はおどけながらスニーカーを脱いで不意に逃げ出すように全力で走る。弾んでる息と切なさ、長さが眩しい。さざ波を数えてもどうにもキリがない。ごめんね様、二人に照りつけている太陽、思いは好きと届くのだろう。何があってもごめんね様。ああ、歌詞が出てこない。だだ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 
なんかちょっと SKE のシングル歌いたくなったけど、イヤホンがね。何歌うかな。なんか歌いたいな。イヤホンどこ行ったんだろう。物がなくなる部屋だ。何歌おうかな。なんか落ち着きがあるやつ、なんかギラギラしてない曲がいい。思いつかない。あれが好きだよ。でも初恋の踏切、僕は早起きをして家を出たよ、いつもの通学路、君とすれ違うのはあと5分、坂道のあの踏切に降りた遮断機の向こう、横一列冬の制服たち、君は自転車で片足ついて腕時計を気にしていたよ、心の内鳴り続けてる、ときめきは警報器みたいに、青い電車が通り過ぎてく、その瞬間君のことが遮られて余計に切なくなる。初恋よ夢をもっといっぱい見せて欲しいんだ、一瞬の僕のマドンナ。初恋よ、たとえなんだっけ、なんとかものとしても卒業をするまで一日も休まず君とここで会い続けよう。いい曲だ。そんな感じだった気がする。歌詞が頭に入ってるくらいには好きな曲です。お、ゾゾゾゾンビッコ7位になった。STU の曲で、一生多分私には回ってこないだろうなっていう曲だと、青いレモンが好きですね。
池ちゃんに、あの卒業公演で3曲好きな曲選べる やんか、私ボクボクは絶対入れるんやけど、あの今んとこボクボクと青いレモンと好きになれただけで幸せだにしようと思ったんやけど、どう思うって言ったら、へえって言ってた。へえって言ってた。どれも折り面じゃないのにね。あーでも2でも歌いたいな。好きな曲が増えてくいいことだけど、え2で歌いたくなった。なんだっけな、いつもの公園のベンチの指定席、みんなに人気のニレの木陰の下、僕たちが明日から気まずくなってしまえば、新たなカップルが愛を語るのだろう。できれば何があったって正直になってほしい。どんな過去悪くてもいいじゃないか。離れたくはないと言ってたのに、夢と現実は違う。もうここには帰らないと君が泣いた夜、未来の、未来の一歩目を引き止めちゃいけないと思う。だからそのニレ、このニレの木の下で君を見送ろう。あたりに星が舞い舞い上がる、舞い上がる頃までなかなか立ち上がれない指定席、離れたくはないと言ってたのに、夢と現実は違う。もうここには帰らないと君が泣いた夜、未来の木か一歩目を引き止めちゃいけないと思う。だからこの濡れの木の下で君を見送ろう。いい曲ですわ。無邪気でもありがとう。お菓子ありがとう。2.5 きちゃんのあの器用に何でもそつなくこなすあの子たちの不器用な顔が思い浮かぶわ。生きるのむずいですって顔してるよね。何でもできるのにね、こっちから見たらそういう葛藤を抱える若さの時期ですよね、アイドルって。カンズびっくりお化けゾンビちゃんありがとう。
青いレモン回ってこないかな、いつか。セリフが言いたいだけなんだけどね。青いレモン水道の水でジャブジャブと洗ってそっとかじった。あーすあパクて苦くて顔をしかめた。突然走り出したくなった。卒業まで時間がある気がした。まだまだ答えは見つからないけど、僕はあの空問いかけ続けるだろう。自分はどうして生まれてきたのか。何のために生きているというのか。君が僕に投げてよこしたね。なんだっけ、なんとかの香りの青いレモンを。ああ、なんだっけ、なんとかはるもの。夜明け車で語り合った。あ、混ざってる。夜明け車で語り合った、卒業まで時間がある気がしたが一番で、突然走り出したくなった。青春とは理由のない行動、まだまだ答えを考え出せずに。あー、歌詞がわかんないそこにレモンの木があったんだ。青白い花を今でも覚えてるよ。レモンの花って白いんだ。知ってた？知らないよね。にゃん。あ、そうだ、ハロウィンのねコスプレ届いたんだ。楽しみ。ハロウィンのコスプレ、大丈夫かな、サイズとか。
開できるやつ。アイロンかけなきゃ。お、あ、いいんじゃないか。大きいかな、ちょっと。あんまペラくないけど、まあ思ったよりは。アイロンかけなきゃ。S だけどちょっとでかい。靴下までついてる。え？安っ。首輪までついてる。お楽しみに。結構かわいいかもしんない。編み編み靴下に首輪がついてるぞ。楽しみでしょう。ワクワク。チョーカーが好き？あ、別にフェチズムは聞いてないっす。フェチズムは聞いとらんな。まあ27にお話し会に来た人だけの特権だからね。やなちく、ファンたまに、ファン良くない時ある。ファン基本的に大好きなんだけど、素晴らしいし、コメント面白いし、ファン大好きなんだけど、ファンたまになんか勢いに任せて自分のフェチズムを公開してくる時あるから、それはちょっと、あ、聞いてないかも。全然教えてもらわなくていい感じです、こっち的には。うん、全然聞きたくないです。アカリンが理想の女の子。ふっ、福ちゃんの聞きたい。鼻と手と耳がピンクで、おてて が白くて、おめめが金色で、毛がクリーム色でふわふわの人がいい。うん。おてて白くするか迷う。
まあ実際まあちょっと付き合ってるからさ、そのクリームパンとおててクリームパンと付き合ってるから、詳しくは今日のインスタを見てほしい。今日のインスタ見たら分かるかなって感じ、その全貌が。よろしく。クリームパンか、これがかわいい、おててクリームパンかわいいにょん。まあ、ジジちゃんには内緒で、へけ。スケちゃんかっこよすぎるんだよな。おててクリームパン、手がクリームパン系ならなんとかなるもちもちってこと、手が握手会したくなるねこんばんは。かわいいね、みんな。にやける。今日ね、香川大学の文化祭のレッスンしてきたんだけどね、あの来た方がいいです。瀬戸利があのコンサートですマジでコンサート、今日みんなでレッスンしながら、あのこれはコンサートだって言ってた。マジで曲が多すぎるし、やったことない曲がもう多すぎるし、マジでただのコンサート、本当にすごいです。みんなで頑張ります。って泣いちゃう。楽しみにしてますんで、にょろ頑張ろう。そう、金曜日だけ、おやつ、おやつ。ジージー、
みんなさ、なんでお化け持ってんの？お化け。みんなお化けなの？ミッションでもらえるんだ。ありがとね。お菓子もありがとね。お化けが配られてんの、おもろい。レンコン、頑張ろう。みんな頑張って。かいちゃんはなんとかみんなの居住地を広島にできるようにちょっと頑張ってみる。
最近インスタ毎日投稿頑張ってるから自分の自信の一つになっておる。頑張れ、継続は大事。私は何かを続けた方がいいって言葉をよく聞きますけど、いろんな人からSNS とかでも。その時に思うのは、ショールームとメールを毎日ちゃんと続けてるから自分の自信になってます。何でもいいから一つ続けてみろって言うじゃないですか。私にとってそれはショールームとかメールです。まあどっちかが毎日続いてればいいでしょう。どっちかができない日は片っぽができてればいいっていうぐらいの緩さで、毎日何かしらの発信をしているというのが自信になっています。それは受け取ってくれるみんながいるからです。いつもありがとう。だからみんなも毎日何でもいいから続けてみればって。あかりちゃん推しを毎日続けてればいいじゃん。んランキング読みます。こにゃまる福田推しありがとう。ななうどんしか。あかりちゃんがすきちゃんとじじどっちと結婚するか気になりすぎて夜しか眠れない。あかりちゃんはね、じじと結婚してるけど、すきちゃんともチューとかしたいって思ってる。あーでもじじとはまだ2回ぐらいしか会ったことないんだよな。微妙。ゴロミに勝つ。マーグありがとう。カンズありがとう。朝からはおきまい。配信ありがとう。こちらご視聴ありがとう。メクロのコージありがとう。ぶっちゃん、課題の学祭は仕事早退しますって言ったら上司も早退だったので意図めでたし、一緒に行くやつやん。お屋敷。上司もオタクやな。タカ、ありがとう。セブン、ありがとう。ミケちゃん、スケちゃんのお手って可愛すぎる。そう、あれね、国宝に指定されてるだよ、実は。すごいでしょ。ありがとう。1位は埼玉のおいたん、お化けたくさん、ありがとう。はい、というわけで、みんな配信見てくれてありがとうございました。私が福田はって言ったらストーチって言ってください。見ますと福田はストーチ3段で飯は飲んで決まり、香川県出身の福ちゃんこと福田あかりでした。今日もありがとうございました。ちかれんこやすみみんでみです。ハロウィンキャンペーンイベントが始まったので、お化けとかかぼちゃとかお菓子とか待ってます。またお会いしましょう。ハロウィンにはコスプレもしちゃおうかな。お楽しみに。おみんなゆっくり休んでね。寒いからね、気をつけてね。タレンコはすみみんでみです。キャッチフレーズやってない気もする。アリアスター福田スタッチ3段目しはおのんで決まり、会見しの福田福ちゃんとこと福田あかりでした。お疲れんこはすみみんでみです。バイバー。やったもうね、この12時前は記憶がね飛んじゃいますね。見てくれてありがとう。いつもありがとう。またね。バイバイ。ありがとう。ゴロミー。